皆さんこんにちは、渡辺亮です。いつも動画をご視聴いただきましてありがとうございます。今回は写真が上手い人がやらないことベスト3というテーマでお話ししていきたいと思います。あくまでも私の身の回りにいる写真で活躍している人だったり写真が上手な人に限った話ではあるんですけども、その人たちを思い出してみると共通するポイントがあるなっていうことを気づいたので、今回はそれについてお話ししていきたいと思います。このチャンネルでは写真が好きなあなたが写真をもっと楽しく撮れるようになるための情報を発信しています。よかったらチャンネル登録で応援よろしくお願いします。写真が上手い人がやらないこと第3位は写真を見直さないということです。つまり写真が上手な人は必ず写真をよく見直しているということです。特に私もそうなんですけれども、写真を仕事にしているような人たちであれば発表する写真の数よりも撮影している写真の数っていうものが圧倒的に多いです。よく勘違いしていらっしゃる方もいるんですけど、プロだから全部いい写真が撮れるっていうことではなくって、厳選していい写真しか見せないようにしているからいい写真しか撮ってないように見えるだけです。要するに自分が納得した写真しか出さないっていうことですね。仕事の内容にもよると思うんですけども、例えば10枚の写真を納品するのに100枚とか200枚撮っておくっていうこともよくあります。自分が納得した写真しか出さないっていうことは、撮影した後にパソコンのソフトなんかでじっくり自分の写真を見直す時間があるということです。例えば2枚をよく見比べて、これとこれだったらどっちがいいかなとか、小さいサムネイル表示ではこれがいいと思ったけども大きくしてみたらこれがいいかなみたいな感じで、いろんな見方をして厳選して提出する写真っていうのを選んでいます。この作業にもかなり時間をかけるんですよね。この時間っていうのがすっごい大事です。私自身もそうなんですけど、この見直しの作業をすることで、この構図ちょっと微妙だからもうちょっとこうした方が良かったなとか、こっちのレンズもやっぱり試しておけば良かったかなとか、そういう次につながる反省点とか課題とか試してみたいことなんかのアイデアが生まれてきます。そういった知識と経験の積み重ねがあるから自然に写真を楽しむことができて写真も上達していくんです。一方上達しない人の話を聞くと、撮影自体は好きだけど見直す作業はあんまり好きじゃないとかね、そういったケースもあるみたいです。 PC のいいモニターの環境がないとかね、まあいろいろ理由はあると思うんですけども、どうしてもそれだと差が開いてしまうのはちょっとしょうがないのかなって思います。もし思い当たる人がいたら、ぜひ見直すっていう作業もおろそかにせずに時間をかけて取り組んでみてください。写真が上手い人がやらないこと第2位はすぐに諦めるです。これはどういうことかっていうと、要するに写真が上手な人はすごいこう粘り強いっていうかこだわりがあって、すごくストイックに取り組んでいる人が多いなっていう印象があります。1枚の写真っていうのは出来上がるのこそ基本的に一瞬100分の1秒とか短い間に出来上がるんですけれども、素敵な写真を撮ってるなっていう人の話をよくよく聞いてみると、そこに至るまでの情熱とか行動力っていうのが本当にすごいなって思う人がたくさんいます。例えば1枚の写真を撮るために前日の夜から目的の場所に行ってスタンバイしていたりとか、出会えるか出会えないかわからない動物のために車中泊をしてみたりとか、もう大体 OK ですって言われてるのに時間ギリギリまで少し光が変わるかもしれないって言って粘ってみるとか、本当に旗から見たらなんでそこまでするのって言われるくらい、本当にその自分の写真のためにすごい情熱を注いでいるなっていう人がたくさんいます。そういう小さいこだわりの積み重ねでその人らしい個性というか魅力がどんどん出てきているなと思います。まあ、ちょっと具体的に誰とは言えないんですけども、よかったらいろんな写真家さんのインスタとか見てみてください。ちなみによくこうカメラマンが迷惑行動をするとか言って批判されていることもあると思うんですけど、おそらくこう写真を撮ることに集中しすぎるあまり周りの迷惑になっちゃっているのが気づけないっていうようなことだと思うんですね。私はこれはすごいどっちの気持ちもわかるので、ここについてはすごい悩ましいんですけども、もちろんね迷惑をかけることはするべきではない
とは思います。それはもちろんそうですけども、でも一方で自分がどう見られてるかっていうのも忘れるぐらい熱中できて夢中になれるっていうことは、それはそれで本当に素晴らしいことだと思うんですね。なのでね、なんかちょうどよく、もちろん迷惑をかけてはいけないんですけども、そこのね、だからもし注意されたら素直に聞くっていうことは大事だけども、ね、そこで喧嘩になってしまっては困るんですけども、そうやってそこまで熱中できるっていうのはすごいいいことだと思うので、迷惑をかけないっていうことは気をつけるけど、それは大事に持っておいてもらえたらいいんじゃないかなっていうふうに思います。ちなみに私は個人的には寒いのとかはすごい苦手なので、もう寒い場所に行ってすごい装備とかをして写真を撮ってる方とかはもう本当にすごい尊敬します。まあ、一方なかなか写真が上手くならないよって言ってる人を見てみると、なんか随分簡単に飽きてしまっていたりとか、気づいたら写真ではなくてみんなとおしゃべりしていたみたいな感じで、どうしてもね、その集中力と熱意っていうものが足りてないんじゃないかなっていう風に見えてしまう人もいます。それはそれでもちろん趣味なので楽しめるならそれで構わないんですけれども、確かに自分はそこまでできていなかったなっていう人で、もっと写真が上手くなりたいなって思う人はぜひ参考にしてみてください。写真が上手い人がやらないこと第1位は、機材の最新情報について調べまくるです。これは意外に思われるかもしれないんですけれども、写真を本気で撮っている人は意外なほど機材の最新情報に疎い人も多かったりします。これが何でかといえば、写真を撮っている人はその自分ができることに集中していて、そちらに忙しいからだと思うんですね。例えば撮影自体を一生懸命行うっていうのはもちろんそうなんですけども、さっき言った見直すことに時間をかけてみたり、撮影場所のロケーションを探してみるとか、あとは撮影後にレタッチをするところに時間をかけてみるとか、そういった自分のやるべきことに時間をかけているので、あんまり機材のところ、ボディとかレンズとかそういったところまで全部全部いつもいつも最新情報を追っている人ばかりではないっていうのがあると思います。意外と使っている機材も最新どころかちょっと古めの機種を丁寧に使っているっていうようなタイプの人もすっごいたくさんいます。ただし目的がある場合は別です。例えば、夜景を撮りたいっていう風にすごくいつも思っている人が、もうちょっと好感度に強いのがあればいいのになみたいに思っていて、目的があったとしたらそこについてはすごく調べて、なんか自分の要求に合いそうなものがあればそこに対しては惜しみなく投資するっていったね、そういったことはよくあると思います。どうしても世の中に出てくる情報っていうのはカメラメーカーの宣伝であることが多いので、なんか最新情報を使っている写真家さんの声っていうのが目立つ傾向があるんですけども、実際そうじゃない人も全然いて、それで活躍されている方もすっごいたくさんいます。なのでもし、写真を撮ってる皆さんも私のは古いカメラだからちょっと恥ずかしいなみたいに思うこともあるかもしれないんですけど、私はそれはもう本当に全然恥じないでほしいと思います。むしろそういう人は機材の精度に頼らずに自分が一生懸命写真を撮ることに集中できているというふうにも見ることができると思います。なので、そんな自分をぜひ褒めてあげるっていうか誇りに思ってほしいなっていうふうに思います。これはもちろんね、機材について調べまくることがこう悪いことだって言いたいのではないので、そこはちょっと誤解しないでほしいです。機材がないと写真を撮ることができないので、そこは切っても切り離せない関係なので、自分にとってちょうどいい情報を入れておくっていうのは大事なんですけれども、そこだけに偏りすぎてる人は私の周りにはあんまりいないなっていうふうに思ったので、このお話をシェアしてみました。はい、ということで今回は写真が上手い人がやらないことベスト3っていうテーマでお話ししてみました。復習しておくと、第3位は撮った写真を見直さないということ。写真を見直す時間をかけることで次につながるアイデアが生まれたりするので、その時間もすごく大事にしている人が多いと思います。第2位はすぐに諦めてしまうこと。素敵な写真を撮っているなって思う人はもうすごく端から見るとどうでもいいと思ってしまうようなことにこだわりと情熱を持って頑張っていらっしゃる方が多いなっていうふうに思います。そして第1位は最新の機材の情報について調べまくるっていうことです。意外と実際は最新情報についてそこまで
全部完璧に熟知しているっていう人は、本当に写真を撮っている人についてはそこまで多くなかったりします、という3点でした。もちろんそうではない例外もたくさんあるとは思いますが、もし何かヒントになれば参考にしていただければと思います。写真で活躍している方っていうのは本当にみんなすごく個性的なんですけれども、共通しているのはやっぱりすごくこうストイックに熱意を持って撮影することを楽しんでいるなっていう風な姿勢が見ていてすごくこう素敵だなって思う方が多いです。なのでよかったら皆さんもそんな風に写真を楽しんでくれたらいいなと思います。はい、ということで今回も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。この動画が少しでも面白かったとか役に立ったとか、あ、なんかそのアイデア試してみたいかもっていう何か気づきがあった人は高評価ボタンやチャンネル登録で応援のほどよろしくお願いします。この動画を見て、あ、りょうさんの話結構好きかもしれないっていう風に思っていただいた方は、こちらの新しい写真の常識っていう本の中でも私の写真に対する考え方をたくさん語っておりますので、よろしければ概要欄の Amazon リンクからチェックしてみてください。何かコメントとか感想とか、こういうテーマを取り上げてほしいみたいなこう、ご要望があればコメント欄で教えてくれると嬉しいです。参考にさせていただくのでぜひお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。